かける炎の力よ。傷を癒したまえ。かの者を守りたまえ。ここだ。私はだけどキース。姫様、レスター殿、キース、カルザスに。ごめんなさい。たちを癒したまえ。私がやる。
おそらくジェシカさんもそうですか。さあリアム。はい。みんなこのままさすがはおひここは裏口へさ。焦るなエルヴィン。そうだな。風のごとき軽さを。リアナが逃げよって。我が命に従いその姿を現せ。を癒したまえ。勉強した甲斐があったかな。
の者の傷を癒したまえ。職務ここをお前